Over there, Mr. Man. Oh my god, that's so cute! The hell is going on? Oh yeah, burp in my face. I can't make that sound. What do you mean? Oh, too bad, man. Feels bad, man. Where am I? Psst, Mini. Oh, hello, soldier. Hello, Lina. Yeah. I didn't even see you. I don't know what this guy means, but you can ask him what he means. Spread the word. And look, Alina, she hella thick. Look at that, she hella thick. Hey, don't tell me to do this. Just go over there. Spread the word, I love you. Alright, love you. You fucking fist your pussy. No, you're a baby. Hey, man. Hey, now, what do you mean? What do you mean? What do you need, bro? What do you mean? What do you mean? Do you know the way? What do you mean? Grandma. The way? She my queen. What do you mean? I spit on you. You're ugly, huh? Oh my god, you're sexy! Oh, she hella. He hella fucking pump. Captain Scar. Alina, you should be more like this. She knows what good. Like, is it a no? Ha, she fucking ditched you, man. What do you mean? Wanna fuck? What do you mean? He's a shy hug. What do you mean? Don't fist me with that. Oh my god. Whoa. Pokemon. What do you mean? Oh, she got herself a furry daddy. What is this? Where did Salted go? Oh, is that right there in the seat? I think I know it. No, I forgot it. What do you mean, man? Jews. You're hella toxic. What do you mean? Mr. Man, you're hella toxic. What do you mean? Can you explain? You can join my sex dungeon if you want. What do you mean? Oh shit, this sounds hella sexy. What is this? What do you mean by that? Wait, Zidane? Is that an invite for everyone or just him? What? Oh my god, look! It's your wife! Fuck no. What do you mean? She hella ugly. Alina, where do you go? Yeah. You're over here. Hey, buddies. Then you have to. At least I got fucking shit. Why are you over here? You like it? Thank you, man. Hey, where'd you find this out? Right. You want some meat? Tasted good. Oh, you want some? Yeah. I mean, what do you think, right? Salty? She hella thick, don't you? It's so small. Look at him thighs. Hella thick, my dude. Mr. Man. Do you have a problem with missing hella? I can't satisfy anyone. She's missing some textures, I guess. Who? I have to be in disguise, so I don't have to say what do you mean. She's hella perfect. What do you mean, Salty? She got everything she needs. She got them thighs. She got them titties. You guys watched American Horror Story? She got an ass. She got a tail, Matucci. This is your girlfriend. Wait, what? Bang! Hello, The one in the scene? Yeah, I'm missing some text. Maybe. My sex dungeon is Mr. Kermit?
Well, I'm not Kermit. Oh, I got that. That's not Kermit, not Kermit, okay? Oh, he's Mr. Frog. Yeah, he's Mr. Frog. It depends where I end up. No, no, it's Pee-Pee. Pronounce it right, okay? You're the one who wanted to send me notes? Wait, what? Yeah, Discord. Nah, don't fucking touch my girl. I had to kill you, man. I mean, I'm a bit old for this. I don't get the meme. Because the meme is already dead. No, thank don't you. Put it, don't put it in my ass or something. How come? This one is the youngest of the bunch. Yeah, probably. What do you mean? That's Estania. Vodka balalaika. You didn't know who. I'll get that meme. And it's fucking bad. Can you? Oh, what is this? Check for yes? Use the answer, yes? What do you mean? Yeah, like, please, what do you mean? You gonna dance or just gonna stay there? Okay, wait, what do you mean? I can dance. What do you mean? Do it. What do you mean? Listen, for the past 5 minutes, I've been trying to figure out what you mean. Okay, yeah, you're turning me on, you're making me a little hard, like, what do you mean? Oh my god, that's so this is hella Gucci, man. Yeah, you're making my dick a tad bit hard, but like, what do you mean? What do you mean? I don't know, I mean... She got the moves, man. Nice to meet you, man. What's your name? Hi, stop! What do you mean? Oh my god. I gotta go. What do you mean? Oh. Yeah. Go. What do you mean? Go. See you, man. I can't bend over. My boobs are too... What do you mean? Sorry. It's a Pikachu. I'm kidding. Don't fucking kill me. So. Let me see. Who's that Pokemon? Pikachu! It's good, I like that meme, man. Can you see all these beavers or have you blocked them as well? It's beavers to 3 days old. What do you mean? Right click and hold it. Ow, fucking no, they're definitely they're definitely memes. Oh my god, I thought nobody saw that. Right click, hold it, hold right click. What the hell? Show him, Mini. Show him. Yes! What do you mean? Oh my god. Oh, yeah. I love it. I don't get this meme. Oh, you're equally fat. What is this? What do you mean? Stop that. You're making me laugh. What do you mean? Thank you, but what do you mean? What do you mean? I don't get this. Yeah. Oi, like, you don't need to come on way. You still haven't told me, like, what do you mean? Yeah, why can't you answer us? Fuck's sake. Do I have to explain what happens when I get horny? I think I know what you mean. Nothing. I've been trying to figure out. What do you mean? You know what you mean? Yeah, what do you mean? Hey, sit down. God damn it, what do you mean? Get on the casting couch. What do you mean? Okay, third question. I judge you. Yo, shit, you're so thick. I judge him. Okay, final question. You're judging. You say something different. What do you mean? Oh, hell, he just fucked out of his role. I'm sorry, man. What do you mean? Out of the club. What do you mean? What do you mean? No. What do you mean? I want a 2 liter coke and a bonus pizza. What do you mean? Bones. Hey, do you know candies? Candies dick. What do you mean? Huh?
hug. You got bones in your shit? Hey, you have a lip now. Oh, bitch. What do you mean? They're bones. You know Candace? You know Candace, little bitch? You're black. Alina, can you get me away from these hella fucking dead memes? No! Hey, I wanna fucking kill you. My pillow. I think they all have Sukma. Can you explain, please? Yeah, it's, you know, Sukma balls, you know? Why you walking around from your There's a lot of dead memes up here. What do you mean? It's all dead. Look at that belly! Let's go, man. What do you mean? I mean, disappear. I think it's pretty self-evident. What do you mean? Pretty sure it's self-explanatory there. What do you mean? Hot stuff! What do you mean? Like she's fat? I think I know what you mean. Oh, that's all good. I'm sorted. Where's Alina? What do you mean by that? Can you explain? What do you mean? I think I know what you mean. What do you mean? I want those thingies so I can just see you kissing my chat with their hair. このワールド何の設定になってんの？パブリック？レンドグラフ？レンドグラフ？ハロー、ハロフルトラックあ
数が半端ない。これが、あの、ね、まあ、何百人、何千人と出るからさ。そうそうそう、使ってる。だから企業が、まこまこ。どうも、楽しい。エルさん。こんばんは。ウルトラしかいないんだと聞いた。ここと、あのでかいロイポップみたいな権利を買ってあれあれ結構美味しいよ、あれを。でもあのさ、チロさん、この人今どんな設定になってる？この前の時はなんかそのおばあさんがロシア人で、おじいさんがフランス人だったっけ？そんなんか、ま、そんなまだまだでもまだでも、うん、おばあさんがフランス、ここに答えがあります。何この人、なんか色がないんだけどおしゃれやろ。おーこれがおーや、そうか、うん、マッチリがいい。僕読んだ解説、解説するんだと思うよ。あ、そっか、そこしかないな。なんかいみたいです。アルトテップを押すつもりだったのに、なんかジャンプしちゃう。あ、そ
そういえばシロさんなんか変態だ、変態だっていう噂が知ってるんだけど、変態本当なんでじゃあ、ね、なんで笑うの。シロ、シロさんは変態じゃないよ、うん、超変態だ、自分の口でそんなこと言ってなかった。超変態だ。あ、超変態だったのか。ほら、みんなも違う、今シロさんは変態じゃない、ただロジックの顔が見えないの。この子ゆかりだったっけ。顔が見えないな。うん、うわぁ、なんで、なんかすごく雑音が聞こえる、声が聞こえたんだけど、ジャンバンさん、ジャンバンさん、あ、違った今日はナンバーイージーさんいない、知らないですか。知らない。ジャンバンさんをいつも殴っている人がナンバーさん、死んでいる。てかそのアバターにハマってる。ん？さあ、私が好きなアバターのコネットのキャラ。よし、どうぞ。ヒロシさん。なんで怒るの？なんで怒るの？なんだよこれ。いや、可愛いって嫌。パンツ見えないんでしょ。あ、タイツ履いてるの。そうそう、履いてるんです。一応見てみる。見っか。色が見えないんだ。多分入れない。それやばい。ノパンチだろ。やばい。ヒロシさん、
殴る専用だよ、あれ。魔法はできない。だったらこれ殴るだけやばいな。このワールドいい、このワールドいいですね。これ割れるやつじゃなかった。いや、敵心でやった。じゃねえよ、この野郎。いや、あ、いや、撃つのが F2 で、元の調子が F1 だから。間違っちゃって、撃っちゃった。いや、これは予想してなかったな。あ、助けてくれ。エノアさんね。これちょっとでも横へ移動したら落ちるやん。トラップやん、これ。ああ。リノトラップ。なんだばっか。黒い。ここじゃ鍵があれやな、なんか。なんか。ああ、そうか。黒いな。落ちる。今私アボアさんの左にいるんだよ、体は。体っていうか、キャラクターだけが動いてる。そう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 。ボタンを押してる間ね。まだ撮ってないでしょ。では鍵へのとこ、ここだよ。何これ何よ、何これ、おかしいな。変える方法は多分ありますよ。あ、本当、なんか設定で変えるのかな。はい、そうですよ。
いいね。かわいい。あるよ、あるよ、旦那さん。ほらほらほら、あるよ、ここ。うわ、そう。おー、あ、言っちゃったね。あ、ほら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 、ゆかある、ゆかある。俺、嘘、うん、びっくりした、何、誰、自分とちょっと、あー、そっか、そっか。いや、僕の銃の音と違う。切って、切って。テイロさん、撃って。あ、お前、違うでしょ、怖い。違うんでしょ、僕の銃の音を20〜30回聞いたことあるから分かるんだよ。あ、トラにアイドルがいる。アイドル？どこ？セブンハイルさん。あ、どこ？セブンナッツ。あ、ここにいる。ここだー。アイドル。アイドル。アイドル。どこ？早すぎる。まっすぐ。嘘つけ。わかるんだよ。どうなってんのかわかるんだよ。ほぼやろう。なんだい。いや、騙されるマナさんがバカなんだ。いや、騙されるマナさんがバカだったんだよ。見えるんでしょ、ここから一直線にここら辺までが終わり。見えるんでしょ、多分もう変態やろ。誰が変態？アーマンさん。じゃ、誰？ダマンさん。ジャマン？ジャマン？ダマンさんが変態。はい、この人シャワンタン？この人変態？じゃない。あ、変態だ。わかった。仕方ないな。いや、僕は変態でも、変態でもいいんだと思う。じゃあ、ネット環境をなんとかして。なんか、雑音が結構聞こえる。なんで、このアバターは、こんな、変なアバターを使ったんだろう、この人は。どこに名前、何あれ？なんか車が宙に置いてんだけど。どこに名前あるんだろう。あ、これか。リノインさん。これはあの、寝落ち。言ったやつあの車出して飛んでんの。バックトゥザフューチャーもおまけでついてたから、あれなぜかあれかいいですよみたいだったんですけど、ゴリアとか。あ、おまけか。けどこれオブジェクトというか人じゃないから何にも添えたりもできないっていう。何もできない。足なんか銃出ない。そこだ。あ、自分でなんかあー出ないあったんだけど、うわお前自分で言いましたねこれ。
めっちゃ興奮したみたい。なんか目が鋭い、なんか興奮しているような。そう、ちなみに次の台本これだから。カメラ目の前で見ましたよ、さん。カメラ何？ここだ。いや、愛を込めたハートを捨てちゃった。ゼロさん、してゼロさん、悪い人だったな。どんな悪い人だと思ったかった。お、断るときはちゃんと答え、ちゃんとその正義を持って答え、なんか断った。これ俺のもの。あんた振られたよ。いや、違ったのか。やばい、タンバ先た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 。シャーマンさんが大好きなナンバーさん。タンバ先た、助けて。いやいや、反対。ここはやばいだな。ここは R80 だよ。おし、これやばいな。楽しい。いいよ、この後なんでだよ。うん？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 犠牲された。もうすぐこの木がヤシの木になってしまう。材料にされても、そう、セイロスさんはエブンハイルさんに振られてしまいました。振られてしまいました。そうだ。なぜ。ついこがつみやん。あはははは、助けてー。漫才してる。漫才おー、かわいいアバター。バンバーン。かわいいアバターですよね。なでなでしても大丈夫です。
あ、黄色黄色さんだ。んおぉ。おぉ、セイロさん、振られたんです。こんばんは。カジェさん。はい。こっちに入ればどうですか？こっち。んこんばんは。コーヒーお願いです。おぉ。ガンダム。ガンダムが来た。お、あ、どっちどっち？こっちですか。わーおー、本当だ。ガンダムだ。ダブルオーダー。ガンダムー。ガンダムー。あ、ガンダムだ。かっこいい。ガンダムー。ガンダムー。ガンダムだ。写真撮れても大丈夫ですか？ポチお願いします。ガンダムさん。ガンダムさん、コーチお願いします。なんか疲れているようなコーチお願いします。おー、ガンダムだ。ガンダムさん、え、なんだっけ、ま、なんとか液体って。ダブロだよ。ガンダムさん、バッカなんとか液体だったよ。なんかどうやって登ればいいの。アメージング液体だったっけ。聞いたことあるで、クリエイターエキシャーだったっけ。俺はなんか見えない。僕の様子が詳しくて、そんなに何とか言ってくれたんだけど忘れちゃった。見えないガンダムの人。ガンダムだ。えガンダムだ。違う。何これ、クッション。難しいな、父さんが。お、これを持つと銃を前に撃てる。あれ遊ぶ。そうなんだ。やめてよ。これ移動できるの？ヘブンさん、こっちに座って。あ、間違えたか。ダメ。ヘブンさん、こっちに座って。なんかその他のギミックとかある？なんか腕にあるその剣がなんとかなるとか、そんなのある？ない？どう？ガンダムさん。ん？これちょっと早い。聞こえない？聞こえないの？これあげるのかな、私に。そのなんかその剣を抜くとかそんなことできないの？プレゼントするの？できないよ。できない？なんで？何もいない。いやくそー。がっかりしたよ。これをこうやってそのアバターをヤマトに怒られた。なんかいろいろなんか剣をでバカいだね、お前。
あ、そうそうそう、私にくれるの。あ、でも謎解きが俺のプレゼント？それ俺のもの？あの糸のポーズ。あ、うん、あ変態さん暗い。あれかっ、ね、た。いやもう全然飽きない。また振られた。撫でるの。もうみんなが撫でてくるの分かるわ。めっちゃ楽しいよこれ。楽しいでしょ。今度は誰も楽しい。曲げよ曲げよ。超楽しい。プレイルばかりだよ。山君に振られたよ。飲めるしよ。最高だよ。やめてもう泣いてる。ハトを直すと思ったらなんかハトを投げられた。そんなそれもヘブンさん、ブンさんまた来たの。ヘブンハイドさん来たの。ちょっと来たのえ、あの人にまた振られたの。お前失敗ばっかりだね。勝たないんだよ。山津さんこれ座るよ。僕は雨がいる。あれは最大サイズ。レンジだな。神社で見たことある。何だよ。誰と話してるんだよ、この野郎。あ、それはこれ違う。なんか文句ある。そう、ありがとう。ありがとう。なんでこっちに。はい。あー、そっちが本番のプレゼントだな。ありがとう。あー、なぜここに。あ、痛い。これはダメ。遊園地行こうぜ、遊園地。遊園地好き。いや、うんこいらねえよ。遊園地好き。うんこいらねえよ。なんかちょっと10時間の書いてあるガンダムみたいなの見たことあるんだけど。やばいがしょ。何で出てるんですか。なんで何クソ道。見てよ見てよ見て。うちになる。いやこいつ違う。クソじゃない。見た目がビッチだから許せるかなと思って。本当は中身もピッチだな。まず自分果たしてテンションなかった？いるのすら。いや、上がった。なんか最近テンション上がるとなんかピッチになるの。私も友達だ。私もバイブ。あ、マジ？うん。私もバイブ。失敗しましたねこれ。ああそうだね。真っ白いこれ。ちょっと音量でかいから調整してくるパソコンの方で。分かった分かった。そう。解説さんも。早くフルトラして、それと同じキャラで話したんだけど。私もフルトレッキング欲しいんですけど、今はお金がない。もうそれは高い。埋められてる。いいな。ちゃん以外にもなんかフルトラすごく慣れてると何かさ、いやあんな人すごいな。なんかする行動がある。それもあったけど、全然もう分からなかった。間違いないんだけど、あの人なんかその、ゆかりやろうという。これ入れるだけ精一杯。すごい。絆あかりに変えてくれる。やばい、もう勉強するしかねえな。
の昨日自分もお試しキャラ作ったんですけど、半分以上埋まってましたからね。ヘブンさん、ここにいるんだな。行くか。これがいい。行くわよ。ミドルネミカちゃんが。ヘブンさん。セロさん、また振られちゃって。いやもうみんな、みんな大丈夫。今度は山田さんに振られたって。そんな噂を聞いたよ。奈良さんから。いやずっとヘブンさんだから。ヘブンさん。また変態の真似を知っているんです。ヘブンさんはセイロさんが嫌。なんでセイロさんを振った？なんで？ヤマト来たよ、ヤマト。振ったことない？振ったことある？あるんだよね。ヤマト振ったことがない。ないっていうこと。はい、ああ、そっか。今ならいや、セイロさん、セイロさん。セロさん、ヘブンさんのプレゼントだよ。お、ヘブンさんの言葉によると自分は振ったことないんだって。あ？ヘブンさんが振ったことないんだって。さっき聞いてみたら、振ったことないんだって言った。そう。そうそうそう。そう。あ、何これ？何このウガンダ？おかしいでしょ？私のものかな。おお、キャンディだ。あ、なるほど。ワンワン。隣のところ。いや、喉が痛くてダメだ。誰が書いたの？なぜ殴るんですか？なぜ？変でしょ？もともと変態はあんなことするんだよ。うん。ドレスだわ。いや、変態だわ。ドレス。ドレスか。みんなすぐ遊ぶ。違うな。座れるのは全部飛ばしたから無理や。ない。座るの。買い直しですか。笑いやじゃな。ナンバーカスター。1分すごだよ。
そう。誘惑そうじゃん。私もなでなでなでしてくれよ。これ商品だよ。人はキャンディー持って行っちゃった。あや。あ、涙出るしてるって、涙出ちゃうかもしれない。あ。僕はキャンディーを。いなくなっちゃった。どこに行ったのか見た？全部もう外に行ってもったと思う。シロさん、シロさん、ちょっと見せたいものがあるよ。こっちに来い。ああ。違う。ここここ。シロさん、ここ。やろ、振るな。やろ。ああ、ここここ。この、この抱き枕。ゼロさんの泣き枕、ヒロさんの泣き枕か。アーサン、見せて。これ見せて。そうそう。見せて、見せて。そうそうか。そうそう。そう見せて、見せて。ヒロさんの泣き枕か。そうだよ。すげえな。一緒行ってー。誰、誰が刺したんだ、あれ、あの。これの、プレゼントだよ。あすげえな。プレス会場にはいいですよね、これ。うん、あ、そっか、ね、どんな風に使えるのか、これ。いい抱き枕だね。聞いてないな。うわなんでだよ。あの、おしのおしのちの、あれだね、ココさんを武器にするの。武器武器なって、すげえな。めっちゃ強いな。太鼓になって、太鼓になって。太鼓になって。いや、めっちゃ強いな。太鼓あれ、レンタルというか、アバタールームのやつ。ああ、そうなんですよ。そうなんで。あ頑張って、ロボットで殴って。イエーイ楽しい。えい、やばいなぁ、ロボット。これ、つらいな、あの、ヘブさん、ヘブさん、後ろ。後ろ。後ろに変態がある。見てるだけでも嫌になるあれか。そういうこと
そうなんですよね。なんか見てるだけでもキモくなる、それなんか。キモ見るなっていうあんなやつ。武器をやめよ。それは入れとこ。ちょっと待って。ただ。さあ、後ろ。ちょっとそのなんか下半身前突き出してるのがちょっと。はい、はい。来るしかない。後ろ。
れの枕だよ。ダメ。俺の枕。書いてある人は YouTube だから、うん、日本の日本のそれ補充されるよ。今ストレーミングしてるからやばいから気をつけて。せやなぁとか、ほんまとか。せやなぁ。せやなぁ、うん。なんであそこに集められたんだ、飽きれるんだ。
이거 봐라. 回転寿司じゃないよ。カノさん、お、カノさん、こっちに来たらカノさんが言っちゃった。ここにあるこの広怒りっていう人は変態だから気をつけて。変態なの？うん、うん、この人やばいよ。僕の友達が僕に紹介してくれるときになんか変態 YouTuber って言ってた。 だからこの人は変態だよ。いや殴るな殴るな、痛いから。刺すな刺すな、痛いから。変態にしろされるよ。ん？ああ、殴るな、殴るな、痛いから。ああ、シャワラバナナになるぞ。いや、バナナになったら。やってみて、クソ。バナナになったら、ボット投票するから。やってみて、そう。バナナになるぞ、シャワラ。痛いよね。ある。そういえば履いた時からずっと穴まげだったっけ。なんか気持ち悪い。
何さっき変な音が。セロさんもしなきゃダメでしょ。早く押して。おお。声が出たら。狼はこんな音を出せなきゃダメなんだよ。ここで集まって、なんか青をすればいいの？なんでこんなに肉が集めてんだろう。変態のご神様になったんだ。変態キツネ。あ、そうだな、変態キツネだな。いや、それやめとけ。それやめとけ。やめろ。このせいやめろ。やめとけ。やめろ。変態。変態は変態だからな、仕方ないな。はい。何？これ何？ん？あ、投げちゃった。ん？どこ行っちゃった？あ、これか。ピュー。いやー、そう。てかてか。セブンハイズさんがなんか、ストーリーを始めた。
さん何すんの。青のせいで喉が痛い。自分でやったのか。うんうん、あれ自分でやったんだよ。いや、おとなと思った。いや、おとなと思った。これだよ、私。そうだよ、自分の上手だね、上手だね。上手だね。いや、この前言ってなかったっけ、このアバターあれいなくて自分の声でするって。私、アバターの効果だと。フローボイス見た開往人間之旅、人間之旅方向的列車马上就要进站了。あっためー。あ、ドアが閉まります。ご注意ください。Please stand back from the doors. 出入口に立ちました。请不要靠近车门。ドアが閉まります。まもなく人間の里、人間の里駅です。お出口は左側です。The next stop will be Human Village.The doors will open on the left-hand side. 이번역은인간마을인간마을역입니다내리실문은왼쪽입니다下一站人间之旅人间之旅站请从左侧车门下车ドアが閉まります。ご注意ください。 Please stand back from the doors.出入口に立ちました。请不要靠近车门。わお、本当すげえ。わお。にゃ。The train now approaching is for Toho. 지금동방동방가는열차가들어오고있습니다まもなく月の都月の都駅です。お出口は左側です。The next station is the Lunar Capital. The doors will open on the left-hand side. 이번역은다리도시다리도시역입니다내리실문은왼쪽입니다下一站月之都月之都站请从左侧车门下车ドアが閉まります。ご注意ください。 Please stand back from the doors. 出入口に The train now approaching is for the human village. 지금인간마을인간마을가는열차가들어오고있습니다开往人间之旅人间之旅方向的列车马上就要进站了ドアが閉まります。ご注意ください。
Please stand back from the doors. 출입문이 닫힙니다. 请不要靠近车门. 오, 아오, 상다. 마모나크 고마칸, 고마칸역입니다. 出口は左側です. The next station is the Scarlet Devil Mansion. The doors will open on the left-hand side. 이번 역은 콩마관, 콩마관역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. 下一站, 콩모관, 콩모관站, 请从左侧车门下车. 달의 도시, 달의 도시 가는 열차가 들어오고 있습니다. そしてその政府さん、うん、あの変態 YouTuber さんってまたそのなんかジャパンスライムだよ。あ、そう、うん、上船的时候叫听你们有人说叫飞天呀，啊啊，刚刚没听清说什么。我前方一堆大佬。你好。你好。我刚刚说的那个啊，你说，你听我说话时，他会不会有那种，yeah. 就像那个什么爆麦一样，就那个，就那个，就声音特别嘈杂那声音？没有，没有，没有。就我说话是比较清楚，是吧？对啊，但也不算太清楚，毕竟还是有点外杂音。見つけたこの泥棒猫。どこで覚えたんそんな。日本の赤ドラマ。にゃー。キルドラや、それ。セロさん、さっきのワールドのその BGM 何の音のか分かる？
なんか結構聞いたことあるんだけど、わかんないな。思い出せないな。いや。知らない。聞いたと。どこで聞いたんだっけ。いや。わかんない。なんか YouTuber した時の聞いたことあるの歌だけど、YouTuber で。どこなのかわかんないな。ここに。うん。これかな。東方プロジェクトの、その、うん、そういうことじゃない。東方の何の歌、うん、書いてくれたら、のできるけど。東方の歌、うん、東方の歌かな、うん、だったら、まあ、調べてみればいいでしょ。東方の歌の中だな。うわ、ん、早いだよ。ナナはわかるんだと思うよ。ナナさん、東方調べたから。ナナさん、ナナさっきのワールドにあった歌何かわかる。表示我不会认识。哦，我会表示，我只会听你。欢迎，月だって。对，还是完全听不懂。嗯？月だって月。東方の月っていう歌？調べてみようかな。有嘉宾？嗯？月っていう歌が今いくつかあるんだけど、どっちなのか、もう。これは違うんだな。月まれの時計なんとかなんとかは違う。これは僕の携帯にも入ってるから。ちょっと中国では手挙げてじゃあ ID を書いてくれたら後で登録くれる。へぇ、なんて言った。上司じゃん。上司何を。なんかこれシスターさんみたいな大ポール。なぜ蝶を撃っている。僕は終わりを。うん、なんか。たまに手が出てきてどうも。あ、わし、マジや。感じ我的前途一片黑暗。いってらっしゃい。もう、もう疲れた？疲れた。楽勝。すごいね。次は。外国楽に見える。あんたは強い。あ、月までの時計。はい、後で送っとくね。あ、あれだったのか。月までの時計、星の煙って。なんか元の名前を知らないな。韓国で翻訳してたこと、名前しか聞いたことないからな。为何如此优秀。あー、プレスナー。おい、お金持ちな YouTuber さん、VR 買って。にゃ。いや。にゃ。いきなりそれは。にゃ。にゃ。にゃん。うん。早いな。さっきまで7人やったのに。にゃん。うん。にゃん。コジー。来ましたね。待って。あ、コウさん来た。お金持ちでしょ？ IV1 つ、2つくらいは安いんじゃないの？ない、ない。ない、ない。役に立たないけど、人だな。にゃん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 。泥棒猫。泥棒猫か。泥棒猫なの。かわいい。かわいい。なてなて。これ、なんか。よし、我就听懂了。かわいいね。おいしい。赤ちゃんと色が違うわかったのか。この青。あの、ゴロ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 するって音いいな。うん。いいよ。これは喉でできないから。うん、本当にできない。バイクかよ。この音は本当にできない。
あれその猫がゴロゴロゴロする音だよ。その猫もたまたま本当にそのなんか、本当になんか気分がよいい時にしかしてくれないやまだ。おお。たまたましてくれるよ。たまたまか。うん、1ヶ月に一度くらいはしてくれるよ。してください。ごめん。ヒロさんもできるんでしょ？泥棒猫だから。してください。ヒロさんは、かわいい猫。それじゃなかったっけ？おぉ。違う、泥棒猫だよ。かわいいな。かわいい。かわいいミコちゃんだな。ありがとう。なんで目がついたのか。変なのが頭についてるんだけど、それが頭が目がきれいな。うん。何じゃで？にゃーただここにいるよ。こっちこっち。こっちだよ。こっちこっち。にゃー。よくできました。よくできました。めっちゃ子供ってるな。かわいいでしょ。かわいいから大丈夫。確かにこのアバターめっちゃかわいいんだけどな。めっちゃかわいい。ゴロゴロするもんも。なんか、キメラさんは今日も喋れないな。喋ろや。喋るよは何？おい、喋ろや。山田君は何を言うか。私は何を言うか。で、お茶の湯か。かわいい。なんか落ち着く。不说了，你去这么多国家，咱们两个都中国人，你看比例也很大的。どこで聞こえた？何で？就我们俩在这说话很尴尬哇。中国籍。啊，这个。呀呀。私の車。いやあ、いやいや、寝ないでって。你要不要加 QQ 什么的？你们加 QQ 好友。QQ 好啊。Steffy 啥？何歳？29歳。いや、その歌、歌う年じゃないんでしょ？お大丈夫でしょ？大丈夫大丈夫。戻ってきた。あ、戻ってきた？いやー大変だったな。おお。友達ドロッカーありがとう。関西弁学べや。はや関西弁学べろ。いやー疲れとったみなみなんてそんな風の言葉を学べろ。関西弁をしろ。はいおやすみ。あかねちゃんさん。等一下，ここにあるんでしょ。白さん白さん関西人。あ、そう？ヤシロさんに関西弁学んで、関西弁しろ。えないでしょ？せやな。でしょ？関西でしょ？あ、関西ネタだった？シロさん。ん？関西ネタだった？こっち。関西の人ですよ。こっちこっち。あ、そう？いや、こっちに偽物のあかねちゃんがあるんだよ。関西弁しかできないあかねちゃんがある。はい、関西弁を教えて。そうか。そんなんしたんや。ありがとう。お前したんや。わからへんや。あんな。違うかな。いや、僕は普通の日本語を使う。いや、関西弁は難しいだからね。いや、韓国では関西弁のその、関西弁を教えるその、なんか、本とかそんなのはいないから、関西弁は学べないな。捕まえた。なんかそんな、その、本を出せば結構お金もらえるかもしれないよ。韓国を学んで、それ、関西弁とか、なんか魅力的。魅力的な、それに見えるんだけど、なんか面白いんでしょ？僕は韓国でもなんか、僕は韓国でもなんて言うのかな、方言使ってるから、日本語も方言使っ
使いたかったんだけど、学ぶところがないから。にゃー。こっち見てー。にゃー。早く関西弁学べやもう一番。せーの。せーの、ありがとう。おー、かわいい、かわいい。もう一番。最後、最後。ミスちょっと、最後、オッケー、かわいい、かわいい。ありがとう。ありがとう。一緒に、写真撮ろうか。こっちこっち、こっち見て。カナちゃんも猫だったっけ？こっちこっち。こっちだよ。カナは、こっちこっち。こっちのカナ、このカナ。このカナは猫だよ。猫についてるの。2の3。いやぁ。何やろ。よくできました。ありがとう。ニャンニャンとか。なんだよ。いやぁ、いやぁ、それはやめよ。あとに僕、あとに僕が VR 買ったら銃で撃つ。銃で撃っちゃう。怖い。怖い、怖い。怖い。楽しみにしておけ。銃で撃っちゃうんかな。そう、楽しみ。やばい、なんか。おお。そう、楽しみ。いや、バカにしてんだろ。バカにしてんだろ、あんた。何よ、この、かわいい、二人。来てないよ。来てない？そうだね。信じられないな。信じてないよ。めっちゃかわいい。ちょっと頭にいないな。こっち見て。めっちゃバカにしてんだろ。二人ともこっち見て。もっち見てくださーい。にゃん1、2、3。ありがとう。いやー、ステッピーさん。ステッピーさん、マジで変態王子だな。なんか喋った。変態王子で喋った。殺してあげようか。こっちこっち。こっち見なよ。こっち見なさい。こらこらこら。ほら。なんでなんでおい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 。おい。なんか喋った。なんか喋った。ほら。こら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 。今、警察を殴ったら警察を殴ったら警察を殴ったら逮捕するんだよ。こっちこっち。こっちこっち。こっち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 。いや、そんな。来いよ、こら。そんなジャコパンチ効かないんだよ。来いよ、こら。そんなジャコパンチ効かないんだよ。ステッピさんのそんなジャコパンチ効かないんだよ。刀で殺せばいいの。私シロさんみたいななんか武器持ってこいや。武器持ってこいや。そんな猫パンチでは効かないんだよ。うるさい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 。もともとうるさいよ。うん。生まれてからうるさかったよ。殺す。あんたを殺す。どうすんの？ああ。生まれてからうるさかったよ。ああ。どっかしてくれど？ああ。足跡かわいい。そうだな。この足跡じゃん。いや、両方でゴロゴロしてる。うちの猫のゴロゴロは、こっちの方に似てるな。うん、あー、そっか。うん。似てる？うん、こっちのものと、もと似てる。まあ、こっちの猫も結構あるんだと思うんだけど、うちの猫はこっちだな。寝るな、この泥棒猫。いや、これきついだって。あっはっ眠いの？眠んなら寝ればいいんじゃない？魔法陣一度も発送したこと見たことないな。何も入れてないもん。あ、そう。いや、なんかエクスプロージャーみたいなものを入れて。魔法陣だけ
魔法人あるなら、なんか魔法もいなきゃダメでしょ、うん、この後になんかエクスプロージャーみたいにブカーンって。ドカーンって。いや、いや、それで、それは物理的な攻撃はダメだってば。早く魔法使え。MP が足りない。MP がいない。MP が足りない。足りない。友達ドロッカーありがとう。魔法使いの武士が来ないで、大変なのはクズでしょ？にゃ違う、違う、うん。殴る。違う？なんで？違う。殴る。いや、殴る。殴る、殴る、殴る。打撃するなら、そんな迫強の方がいいんでしょ？なんか、これ、クレリックじゃなかったっけ？あ、うん、物理魔法使いだよ。うん。なんで、あい、クレリックは魔法使いじゃないでしょ？一応。人体強化。筋肉とか殴る。それは、なんて言えばいいのかな。その神様と、なんか関係あるから使うんでしょ。フレリックって。そうなの。まあ、バウンじゃないよ。うん。なんか、ダメージ。ちょっとこれ。うん。なんか、なんて言えばいいのかな、なんか。神聖な力を間違う、そんなタイプじゃなかったっけ、フレリックって。僕は知らないな。多分そうだと思うよ。腕力強化。普通はその。私もください。使う色も。SDN H 黄色と。ありがとう。服を脱がせる力。いやー、うん、そんな猫パンチ効かないんだってば。こっち抜きてこいよ。こらそんな。こら。そんな軽いパンチ効かないんだってば。こら、SG さんこら、こっちにおいでこら。いや、そんな力ない。こら。ほら。せめて握力73以上になってこい。ほら。あー、殺したい。なんで殺したい。なんで？お、警察来たよ。僕のなんかムカつく車がなんで僕は通報したからこの車誰が紹介したの？僕のもんじゃないけど警察だけど警察の友達を呼ぶことはできない。ただのおまわりさんからね。これはおいシロさん死んだ？生きてる？死んだ？寝るなぁ！寝るなぁ！いやぁ。やはりダメだ。いや、風気味でこの音出るのはやっぱ無理だな。私は大丈夫。違うよ。出るの？ん？あんまといないよ。ん？なんて言うの？なんて言った？よく聞こえなかった。何も言ってない。なむ。なんで言った？おっぱい。そしたらもう死んだ。なむなむ。なんでいきなりおっぱい？なむ。なむなむ。なでなでしても大丈夫ですか？あ、そういえば今親、なでなでしても大丈夫？この後出ちゃダメだな。なでなで。やばいな。今思い出した。ありがとうございます。やっべ。そういえば今、お父さんとお母さん寝ていた。やっべ。もうこの後出しちゃダメだな。それで今ドア開けっぱなしだった。大丈夫？起きてないのかな？おやすみ。起きてないのかな？だね。大丈夫。大丈夫。ああ、よかった、よかった。お父さんも今寝てる。ああ、よかった、よかった。うん、やばいところだ。うん。ヘブンさん、ヘブンなんとかさん行くの？いや、告白はどうだった？セールさんの告白。おー、だから、バイバーイ。ダメ？バイバーイ。ダメ？バイバーイ。断る？バイバーイ。断っちゃった。バイバーイ。会いましょう。はい、また、明日。また会えるなら会いましょう。
아이나아이바시고어야아아와나이가능성이高いからな와違う違うシルさんのここにはいつもヘブンさんがいる。あ、そう？僕はヒロさんのところにも、なんか、いつも来るんじゃないか。ナナさんに、ナナさんとかセイロさんについでに来て、なんかセイロさん、ヒロさんがあると喋るのかなから。マンマン。マンマン。いや、マンマンじゃないな。マンマン。マンマン。マンマンだな。ワンワン。ワンワン。あのワンワンは僕が出せる音じゃない。うん。の、うん。女の音だからな。女の声の練習もしてみたんだけどダメだった。ああ、難しい。子供の時にはできたんだけど、なんか編集機の時に練習しなかったから、その以降にできなくなった。